発でありがとうございます。これも最初に掴んだら最後まで離さないで持っていくテクニック、だからそういう意味では本当に事実上の決勝戦という。どういう点数をねつけてるのもちょっと難しいですよね。点数ね、差つけるの難しいよね。いや、やっぱり差つけてもらわないとやっぱそうですし、酒井さんがそういうふうにおっしゃってるのを、酒井さんじゃあ何点つけたんですかって後で分かりますから。